冥王ハーデスの手先として死の国から蘇ったデスマスクとアフロディーテを倒したムー。しかしそれで戦いは終わりではなかった。新たなるスペクターたちがムーの前に姿を現したのだった。アテナの首を取りに来たのはデスマスクとアフロディーテだけではないのだぞ。なんですって。確かにまだ数人のスペクターがいるのを感じる。しかしこのコスモは以前出会ったことのある人間。まさかお前たちまでハーデスの誘惑に負けアテナを殺しに来たというのか。サン、カン、シュラ。その通りだ。そこをどけ、ムー。相手が誰であろうと、この白妖球を守るのが私の使命。毒気はないようだな。ならば排除するまで。わからない。何故ハーデスの軍門などに。どけ。どかぬなら排除するまで。はい、と。シュラ、一体どうしたというのか。そんなものよ。覚悟。魔法ども機関は。ここで。なかなかやる。うまくかわしたつもりだろうが、次は剣を切るだけではつまんぞ。この身の子。かぶつく。ゴールドデンタルこれからですよ。アテナへの忠義の証ではなかったのか。言うことは何もない。俺の邪魔をする者は皆させたのはお前だ。出ってるまでこの世になると覚悟はできますが戦い抜く。デスマアフロディーテと戦っていない。ここまで俺を手こずらせるとはな。アテナを守る私の使命。みんな、あなたの魂、血の涙を流して同刻するのを感じました。ここは通さぬ。ムーに無駄な血を流させるな。もういい、シュラ。私が代わろう。神。なぜ私たち。戦わなくてはならないのだ。ゴールド戦記の使命は何人にも砕けぬ。私に残された時間は少ないのだ。はい、とフリージング。これまでだ。ムーよ、我が闘気に包まれて眠りにつくがいい。私はここです。フリージングコピー、クリスタルウォー。クリスタルウォー。さすがに疲労しているようだ。まだやるというのか。この体を恨めるものか。それだけが砕け散ったとしても、オールエクスーション。いかにお前といえども、我ら三人も全て相手にはできまい。諦めることはない。覚悟はできました。くらえ。スターダストレボリューション。安らかに眠りなさい。死の国と戻り、神を。それだけ。ターダストレボリューション。みんな、あなたの魂で血の涙を流して同刻するのを感じました。もういい、カミュ。ムーほどの男、素直に毒はずもあるまい。ならば人思いに葬ってやるのがせめてもの情け。さあ、お前まで。これは泣いている。サガ、サガの心が泣いている。いや、サガだけではない。
神、シュラ、彼らの魂が血の涙を流して慟哭しているのがこのムーには感じられる。まさかお前たち。ムーよ、覚悟。サガよ、もうよい。ムーの動きは今この私が封じた。これはまるで金縛りにあったように体が動かない。ムーのとどめは私が刺す。お前たちは早々にアテナの首を取ってまいれ。くれぐれも言っておくが、12時間以内だぞ。それまでにアテナの首を取らなければ。分かっているな。はっ、では行ってまいります。待て、サガ。